はい、皆さんこんにちは、愛の戦士です。さあ、今日も遊戯王ストーリーデッキ縛りで遊んでいきたいと思います。今回プレイするのはこちらですね、凶悪銃器会。これ本当に凶悪なのは何かっつったら、キースのデッキレシピがマジで一番凶悪。どういう意味で凶悪かっつうと、こいつは小学生よりもデッキを組むのが下手くそ。ほんで、城之内でストーリーモードを配信の時やったんですけどね、キースのデッキがマジで地雷すぎて圧勝しました。これね、ちょっとね、勝てるかマジでわかんないです、これは。勝てるんかな、ストーリーデッキ。見ればわかります、キースのデッキ。はい、さて、高校でプレイしていきまーす。はい、重い。重すぎるんだよ、こいつのデッキ。こいつデッキマジで重すぎる。まともな四つ星以下ね、多分入ってない。スフィアモムぐらいなんじゃないかな。対戦した感じだと。タイムマシンはさ、戦闘破壊なんだよね。自分また相手のモンスターが戦闘で破壊され墓地へ送られた時、特殊召喚。はい、重すぎ。ゲートキーパーも星5だしな。星5のくせに火力1500だしな。マジで弱い。タイムマシン一応セットしとくか。一応ね、2枚あるしね。マジでやばいだろ、こいつのデッキ。もう、サイクロン、まあサイクロンもしょうがない。これ割ってくれ。これ始皇帝の寮母が入ってるんですよ。対戦した時寮母を使って召喚してきたんで、始皇帝の寮母を何とかして何枚入ってるかわからない。始皇帝の寮母を引かないと、もう何もできないですよ、このデッキ。やばすぎるだろ。うわ、融合してきた。何あれとあれで、あ、手札と融合してきた。あの2体で何が出てくるの、冥界の番人と。何になるのそれ。お、かっけえ。魔導騎士ギルティア。見たことあるけど使ったことねえかんだ。その2枚でそれ出てくるんですね。まあまあまあ、しょうがない。何もできないからね。何もできないんだよね、このデッキ。やばすぎるだろ。メタルデビルゾアって何あれか。メタルか魔法反射装甲をつけたデビルゾアじゃないと出せないのかな。メタルデビルゾア。重すぎる、ランチャースパイダー。77587。メタルか魔法反射装甲したらデビルデゾア1体リリースして、デッキから特殊召喚する。デッキから、これデッキから特殊召喚なの。リリースし、メタル化を装備したデビルゾア1体リリースした場合、デッキから特殊召喚する。このカード通常召喚できない。あまりにも良すぎない？これ引いちゃダメじゃん。何もできないんだか、マジで、このデッキ。やばすぎるだろ。マジやべえ。これ勝てんのかよ、このデッキ、本当に。もう本当に地雷どころの騒ぎじゃないですよね、これ。やばいじゃん。やばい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 。やばい。これ両方引かないと。これ次のターン両方引かないともう負けですね。あ、始皇帝の寮母来てくれ、マジで本当に頼む。あ、スフィアボムならまだ助かる。ま、え、わからん。モンスター出されたら負けるけど、スフィアボムならまだ一旦持つのか。一旦もうタイムマシン一応セットしとこう。セットしといて、いや、これタイムマシン、タイムマシンでも効果外しちゃうんだよな、裏側だと。あ、タイムマシン、いや、ベビードラゴンスフィアボムで普通に取りに行くべき。いや、これもう無理っすね。これもう無理っす。もう無理っす。もう無理。もう負け。もう無理だよ。デッキ。おかしいだろ。こいつ、小学生より下手くそかよ。キングダムデュールールじゃないんだから、今の遊戯王は。もう、無理。やばいやばい。ちょっと再戦していきましょう。はい、また高校もらいましたと。でも引けない。守備封じセブンカード。セブンカードつけられるカードが出せねえんだよ。高校なのでね、ワンドローあるので、多分このデッキは絶対高校じゃないと無理。引けない。このカード、このデッキドローカード入ってるのかな？強欲なツボとかで、もう引きに行かないとまずいぞ。うわーってかさ、来たんだけどさ、2000払って火力2000だからね。まあこれ効果発動しますけど、ちょ、この両母に頼らないとダメ。で、両母効果発動。もう2000払う。2000払って、もうスロットマシン AM7 AM7 いけで、セブンカードつけよう。セブンカードつけるしかない。セブンカードつけて火力を700アップ。火力700アップ。よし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 。タイムマシンもセットしといていいでしょ。メイン2に伏せとかもういらない、このゲーム。よし、いけ。2700。いや、これならいける。これならいった。これなら、よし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 。トラップもない。はい、勝ち。よしよし、もうこれは取ったでしょ。はいはいはい。いや、さすがにね、こうやって最初の方に来てくれればね、全然、勝てる手段ありますね。あとは、これが破壊さ、モノマネ幻想師、でも元々じゃない？元々の、元々攻撃力だよね。メタルカか、お前！
うわー、もう無理じゃん、そんなことされたら。もうやめろよ、ヒカルカお前。本当にやめて。あ、でもセント赤いか。じゃタイムマシン使うか。タイムマシン使います。タイムマシン使うけど取れねえよ。マシン、はい、スロットマシン置いて、2300か。装備魔法来ないと勝てないな。うわリンク7入ってないの。リンク7じゃない、エクシーズ、ランク7、ランク7エクシーズ入ってないですかこれ。あ、守備にしたらまだ取られない。いや、でも殴られる時に取られる。でも2000払ってもう出すだけ出すしかないでしょ。とりあえず後でテンポ取り返せるように、ちょっと2000払って出すだけ出すしかない。もう出すしかない。モノマネ幻想師強すぎんよ。ちょっと強すぎんよモノマネ幻想師。反則だろお前メタル化とか。あ、でも火力は上がるよね。上がるんですよあれ。じゃあもう無理じゃん。もう戦闘で負けなくなるんだよメタル化は。無理だよ。あれちょっときついな。おお、そういうことじゃない。さっき両方が来ないって言ったけど、そういうことじゃない。お前のメタル化は射走庫、魔王は射走庫、本当に強い、本当に無理。でもこれさ、出さないとダイレクト当たって、ダイレクトアタック食らって負けるんで、2000払って出すしかないんだよ。重てえこいつのデッキマジで。ライフ払ってモンスター出していかないといけない。どういうデッキだよ。守備有事も今使いどころじゃないからな、ぶっちゃけメタルカあるから。ちょっときついっすね。ちょっとどころじゃなくてマジできつい。マジで鬼きつい。なんか生贄にしてさ、レッドアイズとか出してくんねえかな。うわあ、もうどうすんだよ。やばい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 。やばいやばいやばい。やばい、打開策が見当たらない、このデッキ、本当に。キラーマシン。キラーマシン先輩。大きく反った剣を繰り返すし、暴れ回る殺人マシン。どうしようもねえな。6500、これ守備表示で攻撃表示しても無理でしょ。攻撃力マイナスなんてこと絶対ないじゃん。これもう無理、無理っすね。ちょ、これ降参ですね、これは。無理だ、このデッキ勝てるのか。絶対勝てないだろこのデッキ。もう向こうの引きが悪くないと無理。うわー、なんか向こう普通にアドバンス召喚始めたけどね。無理だよ、こっちはもうアドバンス召喚すらできねえよ。やめてくれ、悲しすぎるだろう。何が悲しくてバーバリア2号に殴り殺さないといけないんだよ俺。やばいやばいやばい、強すぎる、やばい強すぎる。しかもあの人絶対さ強いんだよな。やばい、やめて。はい、積み。はい、降参。はい、降参でーす。重てえよこいつの手札、マジでどうなってんだよ。はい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 、重すぎ。相変わらずゴミみてえな手札だな、マジで。やばいだろ、あれ防げないぞ。魔物の狩りの防げないなんてことがあるの。もう無理じゃん。どうなってんだよこのデッキ、本当に。やばい、何年後に勝てるこれ。何年後、10年後ぐらいには勝てるのこれ続けてたら。無理なんちゃうこれ。だ、魔物の狩人すら防げないデッキって何なんだよマジで。本当に本当にわからない。俺は問いたい、問いただしたい。もうなんか引き引いて。あ、思い出のブランコさ、墓地から墓地の通常モンスターを特殊召喚、しかも一旦しか持たないからね。いやきつっ。もう伏せとくか、もう伏せときます、伏せとく。もう何もできない、もう何もできません。お手上げです、このデッキ。やばすぎる、終わってる、終わってる。キースアワード、なんでこのデッキを作ろうと思ったの。どうしちゃったの、どうしちゃったのこのデッキ。あー、殴られる。殴られていく、どんどんライフが減っていく。いや悲しすぎるだろ、四つ星みたいに殴られて止められないって。手札5枚もあんのに止められない。あ、テラフォーミング来た、テラフォーミング。マジでこれだけが俺の頼みだ。テラウォーミング、皇帝の領母さえ来ればこれを発動。でももう一体しか、俺2000払って2000払ってもランチャースパイダー
君に決めた。行ってくれランチャースパイダー。いやきつ。攻撃通れ。通らなかったらやばい。通れ通れ。メタル化つけるべきか。いや大丈夫だった。よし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 。ちょっとずつ殴り殺していけ。向こうがなんか変なことしてきたらメタル化つけよう。あやばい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 、怖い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 。メリフィーズ、あ向こうもスポーティー。うーわーお、レッドアイズか。レッドアイズか。いやしょうがないね。しょうがない、しょうがないっすね。これはそれに関してはしょうがない。で向こうがメタル化つけてきたらもう終わりだよ。もう終わり、もう終わりだよ。うわサイクロンやめてくれ。あぶねえ。あでもタイムマシン、あなんだっけこれ、タイムマシンだっけ。無理。あメタル化の方が割られた。くっそー。こっちは何、こっちこれタイムマシンだっけ。あタイムマシン、よかった。タイムマシンよくねえよ、よくはねえよ、よくはねえんだけどよ。帰ってくるぜ。よくはねえんだけど、これどうやって突破すんの。じゃあ火力が足んないんだよね。火力が足んないんだよね。もうまずいよ、もうまずいよ。これ守備だな、守備、守備、いや守備にするしかないでしょ、負けるもんだって。守備用紙に変更。ゲートキーパー出しても相打ちってマジでやばいだろ。どうなってんだよこの機。1000払ってゲートキーパー出して相打ちか。守備封じ相打ちでモンスターの数減らすか。なんか変なことされても嫌だもんな。ちょっとやるか。やばい、やばい、枯渇ゾーン。天台笑う。ゲートキーパーで相打ちって本当にやばいと思うよこの機。入り口を守るために作られた。機械を壊すのは大変だ。入り口を守るために作られた。そういうことだ。大手門は赤沼門。我お庭業務まさたかなり。大手門は赤沼門。まずいっすよ、まずいっすよ。まずい。2400レッドアイズが強すぎる。何もすんなお前。危ねえ、危ねえ。300のライフでどうすんだよこのデッキ。おーい、おいもうスロットマシン、これラッキーセブンボーナスくれよ。スロットマシン3枚揃ったから、もうもうラッキーくれ、ボーナス2700になれ。もう700上がってくれスロットマシン。こいつ弱すぎんだよ。7つ星で火力2000、守備2300ってマジで何なんだよ。マジ弱すぎるだろこれ。セブンカード前提じゃ、セブンカードつけても弱いわ。あメタル化魔法アジャソコ次だな。これ次にかけよう。よし次、魔法トラップだけが怖い。魔法トラップだけが本当に怖い。マジで怖い魔法トラップ。魔法トラップさえなければ、なければいける。やばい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 。よしよしいいよし。でこれさ、多分さリアクティブアーマーとかあるんですよ。リアクティブアーマーとかがあるから、思い出のブランコで蘇生させたこいつにレッドアイズを取らせて、守備モンスターはランチャースパイダーで取るっていう読みの戦略でいきたいと思います。ただこのターンに死んじゃうのでメタル化もったいないですけど、ちょっとね勝ちに行きたいので、ちょっとあえてのね、あえてのそういうプレイングでいきたいと思います。これでこのターンに死ぬんだけど、これでメタル化をこっちにつける。で戦闘でレッドアイズを倒しに行く。バトルフェーズ。これねもう本当に賭けなんだけどね、本当に賭け。よし行ったか。あ行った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 。行ったなら、行くならいいんじゃないの。わあ、まあ守備にされる分には全然いい。守備にされる分なら全然いいぞ。それは全然いい。構わん。あーでもこれレッドアイズ、2体生贄でレッドアイズ出されたら、あ、やばいか。あ、大丈夫か。あ、でも2500。そう、これ死ぬから別に。火力の低さは別に問題になんない。うわーやめろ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  !300 で、あ、500番じゃねえか、あいつ攻撃力。裏が選択された。やばい。当てられたらこっちのフィールド消し飛ぶぞ。お、よっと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 、なんか外してやがる。バカめ。お、思考でドリオン何出すっけあいつ。お、2体目のレッドアイズだと。
やばい、あいつやばい、メタルかぶってんじゃねえか。メタルかぶってるぞあいつ絶対。あいつだってわざわざ攻撃出してくるとおかしい。バトルフェイズ入ってきた、やばい、やめろやめろやめろ、絶望すぎないか。あまりにも絶望すぎないか、すぎないか、すぎないか。うわあ、もうなんだよこの手。うわあ、もう勝ちたい。もう許してくれ。やばすぎる。許して。許して。もう無理じゃんこいつのデッキ。もう、うわ、ナメプですよあれ。見てください、あのナメプ。わあ、レッドアイズブラックメタルドラゴン、かっけー。かっけ、このナメプ具合である。ナメプすんなお前マジで。まあそのモンスターにやられるならお前に負けるなら悔いはないさ。はい、またまたこちらの高校です。あ、テラフォーミングでデビルゾア出すか。もういいね、テラフォーミング2枚は強いね。テラフォーミングもう2枚発動してデッキ圧縮だよ。テラフォー2枚は強い。あ、リボルバードラゴン出していく、出していこう、出していこう。全然テラフォーミング回収。あ、これは勝ったでしょさすがに。もうこれで勝てなかったら逆にじゃあもう何で勝てんのっていうお話になるからね。テラフォーミング、よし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 、やっと回ってくれるか、やっとやっとだよ、やっと効果発動。先にデビルドア、デビルドアでモンスター来てからリボルバードラゴン取っておこうと思います。でこれセット、正当なる決闘でデビルゾア死んでも、これあれリビングデッド通常モンスターバージョンなんで、正当なる決闘は確か、まあ、これデビルゾア死んでも、まあ、最悪ね、最悪いいでしょう。2600、うわー、リアクティブアーマー、まあこれしょうがないね、まあ、これは全然しょうがない、まあまあしょうがない、まあ、あれ割らせないとしょうがないから。多分ねこのデッキ魔法トラップ破壊系入ってなさそう。魔法除去とか入って、魔法除去じゃ取れないからな。なんか入ってんのかな、やばそうですね。あ、両も使ってくる。マジ、あ、多分レッドアイズかな、レッドアイズっぽいな。お、レッドアイズだ。でもまあデビルゾア行ってよかったわ。よかった、向こうじゃもうこれで2000食らってくれたってことか。お前甘えたな、お前甘えたな。俺のカードに甘えたな。いいえ、バトルフェイズ入る。うわ、サイクロンだ、マジかよ。チェーンしてもねこれ割られるんですよね。チェーンしてもね絶対もう永続トラップだからね。効果発動しても無駄だよね。多分死ぬ、絶対に死ぬ。多分破壊された時破壊されるから、デビルゾアどの道死ぬんだよね。出るけど多分死ぬよね。あーれー、やべえ。あ、まあでもしょうがない、しょうがない。これリボルバードラゴンで行こう、次のターンね。リボルバードラゴンで行くしかないね、行くしかない。あ、サイクロン強い。あ、サイクロンあんのは強いね。こっちも効果発動、2000払ってこう。これコイントス当ててダイレクト絶対に通したい。当ててくれ、効果発動。コイントス3回で2回以上が表だったらそのモンスター破壊する。いいえ、ターンの効果チェーンしない。表いけ、うわ裏、表いけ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 、よしよしよし、取った。あ、なんで、あ、え、なんで、え、表だった場合そのモンスター破壊でしょ。え、今表だったじゃん2回。なんで？今2回表だったよ。なんで？なんで？なんで破壊できないの？逆に。ちょっと、切れそう。マジ切れそうなんだけど。今表だった。あ、サイクロン！違う！ねえさ、このゲームさ、キャンセルできないんすよ。もう、ミスった、伏せようとしただけじゃん。もうキャンセルできねえんだよ。俺の両方が割れていく。まあ、向こうに悪用されないって考えたらいいのかもしれないですね。でも向こうでも上級出してこないだろう。うわーマジで。くそ、無駄にサイクロン使ったわ。これメタルカマオアジア走行とか来たらどうすんで、サイクロンで割らないともう勝てないぞ。あ、エンドだ。あ、よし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 。お、デビルゾア。でもこれライフ洗えないんで出せないんで、のうち。これセットですね。さすがにセット。よし、これさすがに取っただろ。さすがに取っただろ。バトルフェイズ、いけー！ダイレクト、ダイレクトアタック。
まだあと2回ぐらい、まだあと2回殴らないとダメそうですね。裏守備殴ってくれればそれでバーンダメージ入って殺せるんですけど、あのトラップ怖いな。リアクティブアーマーかな。うーわ出せねえ始皇帝の寮母で。ちょ怖いけど行くしかないな。あどうしよう、ちょこれ反転ここ勝ちに行く、勝ちに行くで、なおでこいつから殴るここで勝ちたい、ここで勝ちに行きたい。通るか、よし通った、こっちは通った、こっちはどうだ、リアクティブは真っ黒か、よし通った、よっしゃー、危ねえ、勝った、あーよかった、あーマジやばかったこいつ、マジでやべえ、バンデットキースのデッキ本当にやべえ、マジで終わってるからきつかったわ。